ですね。調べてみましょう。それでは時間内の討伐を目指してください。くれぐれもご注意を。狩猟笛はサポート能力の高い近接武器です。戦慄の効果で有利な状況を作り出しましょう。このモンスターがクエストターゲットです。さあ討伐を目指しましょう。仲間がターゲットを狩猟中です。シルベムシを頼りに駆けつけましょう。ロックオンカメラを使えばモンスターを見失わずに済みますよ。モンスターの狩猟が始まるとシルベムシが隠れてしまいます。ご注意を。ここに茂みがありますね。身を隠すことができますよ。攻撃を回避してください。まともに食らわないように注意です。モンスターが怒っています。強力な攻撃に気をつけてください。ジャンプ攻撃をうまく当てると大型モンスターに乗ることができますよ。これはスリンガーの弾に使えそうです。離れた場所に撃つことができるんですよ。
力がゼロになると近くのキャンプに戻ります。クエストの失敗条件なので注意してください。移動の総意は受けるダメージを減少させ、ダメージのリアクションを小さくなります。攻撃すると打撃効果が発生します。強力な弾、スリンガー貫通弾です。